おはようございます。くるみです。今回はデベロッペアラセゴンド90度以上上げるための方法ということでお話をしていきます。それではスタート。突然ですが、皆さんは足が上げられないということについて悩んでいませんか？私は4歳でバレエを始めたんですけれども、実は高校生になるまで約12年間ほとんど足が90度以上上げられませんでした。グランバットマンとか少し勢いをつければなんとなく上がるかなっていう感じだったんですけど、アダージオでゆっくり上げていくのが本当にできなくてずっと悩んでました。そんな私が高校生になってから足を90度以上上げられるようになった時に気をつけていたことややっていた練習を3つに絞ってお話をしていきます。まず本題に入る前に大前提として、必ず基礎のレベルでしっかりと足を上げられるようになっておくっていうことが必要です。これから3つ方法についてお話をするんですけれども、まず90度以下の段階できちんと正しく上げられていないと、どんなにこれからお伝えする3つを練習しても足が上がるようにはなりません。ちょっと厳しいように聞こえるかもしれませんが、いきなり90度以上を目指すのではなくて、今バレエを始めたばっかりであったり、まだ基礎レベルっていう方はまず90度以下の段階で丁寧に上げられるように練習してみてください。90度以下のデベロッペについてもまた動画を作ろうと思いますので、そちらもお楽しみに。それでは早速1つ目から見ていきましょう。1つ目は軸足をしっかりと床に向かって押すということです。皆さんは足を上げるときに軸足しっかり押せていますか？過去の私は実は押せていませんでした。足を上げようとするとルティレに引っ張られて体が歪んで軸足の膝が緩んで、結果的に軸足でしっかりと床を押せていないっていう状態だったんです。でもこの軸足を押せない状態だと、こっちの動かしている足すっごく重くて足を上げることができませんでした。ですがこの軸足を押すっていうことを気をつけるようになってから、ルティレに持ってくる足がとっても軽くなって本当に上げやすくなりました。特に抜けやすいポイントが、ルティレから膝を伸ばしていく時、この時にこっちの上げていく足に意識が行き過ぎて軸足がふっと緩んでくるっていう方すごく多いです。特にルティレから離れていく時により一層胸の下あたりから足だと思ってグッと床を押していきます。その時に胸の下からグッと力を通してお尻を通ってかかと、親指の付け根、それから小指の付け根もめくれてこないようにしっかりと感じながら、この3点をしっかり感じて床をグッと押していきます。軸足を押していくと体がしっかりしてこっちの足が軽くなっていくので、ぜひ試してみてください。軸足の押し方について気になる方はぜひコメント残していってください。それでは2つ目です。2つ目は体に膝を近づける練習をするということです。これも以前の私はできていませんでした。ルティレと足を上げたところのイメージしかなくて、そこの途中経過があんまり分かってなかったんです。でも実は足を高く上げていくためには、ルティレからつま先を上げていくのではなくて、まず膝を自分の方に近づける必要があります。まずこの自分に膝を近づけるっていうことが分かっていなかったので、伸ばしきってから目指すような感じになっちゃってたんですよね。でもそれだとなかなか足は上がっていきません。なので足を伸ばしきるっていうことはまずせずに、しっかりと1個目に言った軸足で床を押すっていうのを感じながら、膝を自分の方に近づけるっていうだけの練習を何回か繰り返してやるようにしました。そうしていくとしっかりと軸足を押して、その上で膝を自分に近づけるっていうことの筋力がついてきて、そこから伸ばしていくっていうことがぐんと楽になりました。一番最初に基礎のレベルができていないと90度以上は上げられないっていう話をしたんですけれども、ストレッチも同じです。ストレッチで90度以上足を持ってこれないのに足を上げるっていうことはできないので、もし90度以上までストレッチが効かないっていう方はまずストレッチからやってみてください。ストレッチができてるのにいざ足を上げようと思うと落っこちてしまうって方は、ぜひこの軸足をしっかり床に向かって押した状態で膝を自分に近づけるっていう練習を繰り返してやってみてください。いきなり立ってやるとこの横の部分の筋肉っていうのをまっすぐ保つことが難しくて抜けてしまうっていう方もいらっしゃると思うので、そういう方は床に寝っ転がって同じ動きをやってみるのがおすすめです。で、
この自分に膝を近づけるっていうのに必要な筋力っていうのは筋力なので、感覚というよりも回数を重ねて筋力をつけていくことでできるようになってくると思います。なので1回や2回では変わらないと思うんですけれども、ぜひ継続して続けてみてください。ただ股関節に痛みを感じたり詰まりを感じたりする場合は、やり方が合っていなかったり、必要以上にどこかの筋肉に力が入りすぎていたりする可能性があります。そういう方は何回も繰り返してそれを行わないように気をつけてください。このトレーニングのやり方については後日インスタグラムに載せようと思ってますので、気になる方は概要欄にインスタグラムの URL があるので、そちらからフォローして待ってていただけると嬉しいです。では3つ目は胸椎です。皆さん足を上げようとしている時に頑張りすぎて肩が上がって猫背みたいな姿勢になっちゃってませんか？私は結構なってました。頑張ろうとするあまりに胸椎の部分がぐっと丸く入ってきてしまって、結果的に足が重くなってしまうっていうことが起こっていました。なので1つ目に言った軸足を押すっていうことをしながら、2つ目の膝を近づけてくる時に肩甲骨を上げてぐっと力を入れてこないで、胸椎を逆向きに入れていくようにしながら足を上げていくように意識するようにしました。そうすると足が軽くなってとっても楽に上げられるようになりました。どう頑張っても気をつけるだけでは胸椎が丸まってきてしまうっていう方は、基礎練習に戻ってまず90度以下から自分の姿勢を保つ練習に戻ってみてください。ここで気をつけるだけでは直せないっていう場合は、筋力が足りていない可能性が高いです。もちろんその筋力を補うためのフロアのエクササイズだったり筋力トレーニングっていうのはすることができるんですけれども、基礎のバーレッスンの中でも身につけられるものなはずなので、もし自分で気をつけてもなかなかできるようにならないっていう方は、まず90度以下に戻ってやってみることをおすすめします。ここまで3つ方法とコツをお話ししました。1つ目が軸足をしっかりと押すこと、2つ目が自分に膝を近づけること、3つ目が胸椎の動きに注意することです。このデベロッペアラセゴンドっていうのは、まず90度以上のストレッチができていること、2つ目にしっかりとした筋力があることが必要です。この2つどちらも1日2日で身につけられるものではありません。ぜひ足が上がらないと悩んでいる方は、今日の3つの点に気をつけながら日々練習をして筋肉を育ててあげてください。筋肉が育っていけば足必ず上がるようになります。上げられなかった私が言うので本当です。私も足が上げられなかった時は、私はもう足上げられないっていう風に思い込んじゃっていたんですけれども、実際そんなことはありませんでした。もちろん筋力を育てていくっていうことは時間がかかることなので、私はだいたい安定してしっかり上げられるようになるまで1年ぐらいかかりました。私はもともと筋力がちょっとつきにくいタイプで、筋力もねすごく弱いタイプの子供だったので、余計に時間がかかったのだと思います。ただ1年間日々諦めずに、絶対足をしっかり上げるんだと思ってレッスンをし続けて上げられるようになったので、皆さんもぜひ諦めずに今日の3つのポイントに気にしながら足を上げるっていうことを目指してみてください。今日の動画はこれで終わりになります。このチャンネルでは大人のバレエ基礎というところに注目した動画をたくさんアップロードしています。ぜひチャンネル登録をして他の動画もご覧ください。今日もご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。